数十年にわたり海に君臨した2人の皇帝を打ち砕いた3人の海賊船長。彼らに対し政府はそれぞれ30億ベリーという破格の懸賞金をかけた。30億ベリー！お頭、すっげえキャプテン。マジかよ、ほんとねえな。ぜっ、ちょ、お頭、なんだキッドのやつ、あんなに血相変えて。新たなる海の皇帝の誕生か。あいつならそうなるな。俺たちも行くぞ。また面倒なことになるな。どけどけ麦わら。いいぞ。何しやがる。乾杯。盛り上げていくわよ。イエーイ。海外で何が起きたか知らねえが、見ろこれを。俺はお前を消しに来たんだ。占領道家のバギー、黒ひげティーチ、赤髪のシャンクス、そして麦わらのルフィ。これが新しい皇帝たち4皇だ。